くいやつ
素晴らしいです。どうぞじゃあご挨拶をなさってください。皆さんこんにちは、美空ひばりです。素晴らしいですね。もう4つの一つになります。前夜祭でしたからね、はい、今日のお天気を心配してたんですけど、私もちょっとね熱が出てしまいましてね。大丈夫ですか？昨夜から、はいはい、でもあの先生のお力を借りまして、どうにかご出演することができまして、なんとか役目を果たして帰りたいと思って。嬉しいことを頑張ってんですけど。ありがとうございます、はい、ところでどんたくは初めてです。初めてなんです ね、 ね、どういうわけか。もう何回もこちらにおいでになっていらっしゃると思いますけれども、はい、初めてなんです、ね、だから晴れたんじゃないでしょうか。こちらの方にはひばり公園で来てますけど ね、 ね、はい、そうですね。ところで、ね、地元の皆さんからですね、美空ひばりさんに素晴らしいプレゼントがあるんですよ、はい、どうぞ持ってきてください。こちらなんですが、紹介ください、はい、気に入っていただけるといいですけれども、あの博多織工業組合から、はい、どうもすいません、ちょっとご覧いただけますか。なんか今度また私は、ねテレビで使えそうですね、はい、これからの季節にはいいと思います、はい、どうもありがとうございました、はい、後ほどいただきますので、はい、一度お預かりしておきますので、はいね、それではなかなかすっきりした柄ですね。それなんかよろしゅうございますですね、うん、ところで6月に何か大きなイベントが終わり、大変なんですよね、どんなふうに大変なんでしょう。自分の歌以外にね、いろんな歌を歌うものですからね、はい、それを覚えなきゃあんな大きいの振ってらっしゃる。どうもありがとうございます。どちらでなさいます の、 どちらでなさいますの。中野サンプラザです。中野サンプラザ、はい、そうですか、うん、それで、どんな方の歌を歌いますか。あの外国の歌をね、はい、苦手な英語で歌ってみたり、それからあの、まあいろんな、先ほどどなたか歌ってましたでしょ、はい、恋人よ、あ恋人よ、うん、あれもちょっと挑戦してみようかなと。はあ、私あの前に三浦ひばりさん、マイウェイ歌ってらっしゃって聞いたことありますが、はい、あその時それ以外は歌います。あまだ歌いないマイウェイ歌います。そうですか、しばらく三浦さんの歌ですと、うん、あの原信さんが作った真っ赤な太陽歌います、はい、あ大変リズミカルになると言ってみます、あとは本当に、まあ、演歌といえば演歌という感じですが、そうです、ね、今度はいわゆるジャズ風なものに歌います。ちょっとね毎年なんかに挑戦してないと私ダメになっちゃうんですね。いつまでも若いんですねありがとうございま す。ところで新曲のお話しましょう、はい、新曲は5月の29日お誕生日に発売しました。そうなんです、ね、今日はね調子が良ければいいのに、せっかくテレビでこうやって初めてね歌う時にね風邪をひいてしまって残念ですけど、なんとか頑張って歌いたいと思います、はい、それからその新曲の前にですね、もう一つあのこの日のためにとっておきの歌があるということを聞きました。はい、あのね、私の歌の中にどうして博多にねあの関係のある歌がないのかなってこんだけ歌ってきたの、はい、したらね見つかりました、はい、かすりの女っていうのが、これがとっておきの歌、はい、あのぜひ皆さんにお送りしたいと思うんですけど、じゃあそれを先に歌っていただいて、はい、それから新曲の裏町さん、はい、頑張ってみます。お願いいたします、はい、祭りの声は聞こえています。一年ぶりにお嫁によけとお子さんがよ幸せになるとお母さんがよ耳を目を閉じてかすりの女は恋しいあなたの名を呼んだ。人から頼りも来ない、狭い世間の目は針のよう、幼くと私は泣けぬ、母さんが泣くとなおさら泣けぬ、唇
かすりの女は恋しいあなたの名を呼んだ。
こちら前の方が若い方たくさんいらっしゃる、こちらの中ほどは10年の方々がね、すごい、でも全部一緒で、若い人も何もなくみんな一緒になって、とっても楽しく応援してくださっております。やっぱり歌の好きな、ね、九州の皆さんだと思いますが、さて、それでは最後にこの豪華音楽祭が海外にまでその音楽の輪を大きく広げていきますことをお祈りいたしまして、お別れしたいと思います。皆さんどうもありがとうございました。さようなら。